邪魔をいたすな。野生坊様、ハヤトは悪くないんです。下がれコンコン、子供の出る幕ではない。違うんです、野生坊様、悪いのは僕なんです。野生坊様のスマホを勝手に持ち出したのは僕なんです。なんじゃと。僕が野生坊様のスマホを黙って使って、勝手に占いを見たせいで変なメールがいっぱい来るようになって、だから全部僕のせいなんです。ごめんなさい、ごめんなさい。コンコン、利口で真面目なそなたがなぜそのような愚かなことを。占いなんぞ我に申せばいくらでもしてやったものを。何を占いたかったかは知らぬが、我は悲しいぞコンコン。野生坊様、ごめんなさい、ごめんなさい。野生坊様、違うんです。コンコンが占いを見たかったのは野生坊様のためなのです。そうです、スマホを勝手に持ち出したのも全てはヤッセン坊様を思う一心からのこと。どういうことじゃ。ヤッセン坊様、コンコンは戦争をなくして運が悪いと落ち込んでいらっしゃるヤッセン坊様のお姿を見て、なんとかお力になりたくて占いで運気を上げる方法を知ろうとしたのです。コンコンよ、それはまことか。お世話になってるヤッセン坊様のためにお役に立とうと、なのにこんなことになっちゃって、僕は野戦坊様、どうかお許しを。野戦坊様、お慈悲を。ねえ、いかの愚か者ども、大の大人がついていながら何たるざまじゃ。そなたらがいらぬ嘘さえつかねば、このようなややこしいことにはならずに済んだものを。こう、すいません。コンコン、黙ってスマホを持ち出したことはまことにけしからん。じゃがそれもそなたの優しさゆえのこと。それにがられることを分かっていながら、よくぞ正直に申したぞ。それでこそよしのぎつめ、あっぱれじゃ。さて問題は12万円もの請求をどうするかじゃな。とりあえず消費者金融で借りてでも支払いを。野戦坊殿、一等待ちゃせ。そいは架空請求メールじゃ。架空請求とな。おう、架空の、つまり嘘の請求じゃ。お金を払うちゃいかんぞ。なんと、おのれこしゃくな。このヤッセン坊を騙そうとは無礼千万。このような不届き者には我が力を思い知らせてやらねば。早速メールに記されておる電話番号に連絡を取って。ヤッセン坊殿、一途まっちゃんせ。身に覚えのない請求のメールには返事をしたらいかんだっち。そなたやけに詳しいの。ツンツンどんが、おいのスマホを勝手にあっこてから、おいにもそげなメールがずんばいとこなったね。あ、知ってたんだ。ごめん、ハヤト。ほいでよ、カルとか一言言ってくれんな。いや、誤解が解けてよ、おわした。は、ハヤト。ん、ヤッセン坊殿、どげんした。ハヤト、二度とは申さぬからよく聞けよ。おう、ないな。え、疑って悪かった、すまぬ。野戦坊、今ハヤトになんて言ったの。黙れ犬子ろ、二度と言うものか。ハヤトに謝ったように聞こえたんだけど。ねえ、よく聞こえなかったからさ、もう一回言ってみてよ。やめろって、ツンツン。しつこい犬ころめ。
薩摩剣士隼人、覚えておれよ、者ども引け引け。ねえねえ、野戦坊教えてよ。ズンズン、やめろってば。マヌってさ、ごめんなさいって意味じゃなかったっけ。ズンズン、ねえねえ、やめろってば。心の剣に刃なし、道は交わり輪を結ぶ、はぎる薩摩の風よ吹け、ああ我らの薩摩剣士隼人。ねえねえ待てよ、野戦坊待てってば。ちょっとこれ見て。えい、うるさいうるさい。しし、舞台裏にこれが落ちてたよ。おお、我のやっせんす、でかしたぞ犬コロ。